今日はアマゾンから届きました。Z50J、今直してるね、あの白ゴリのキャブレター電来ました。綺麗かな？純正キャブレターの、ね、なんかだね、互換品っていうか、なんていうの？純正キャブレターのやつです。5リッター用だと思うんだけどね。うわ、やっぱちっちゃいな。小さい。じゃじゃん。純正。どうよ。どうよ。おお、ちっちゃい。ちっちゃい。ああ、やっぱり短いな。あのね、4リッターモンキーとか、ゴリラの初見型だと、ここ長いよね、ここ。この部分。この曲がってる部分。キャブヘッドのね。ここの部分が長くて、だいたいこの辺に入ると、あの、今回、スロットルケーブル、5リッター用の、あの、曲がってるやつ、つけたもんだから、なくてね、探してもね。そしたら合わなくて、長さが合わなくて、この分で使えるかもしんねえな。うん。ちっちゃいけどね。結局は、ボアアップするけど、メインジェット大丈夫なのかな？合うのかな？どうなんだろうね。ちょっと謎だけど、バラしてみますか？ ORDC チャンネル。ちなみに、普通だとここに景品ジャパンって書いてるけど、KH って変わってるね。KH ってなんだい。ちょっと杉もあるな、いくらか。ほら。チョーク引っ張っても。隙間少し出てるね。まあ、あんまりチョーク引っ張ることはないと思うけど。バリはないな。多分。バリはないかな。おう。バリはあんまり。ああ、ちょっとこの辺。あるけど。そんなんでもないんじゃない？使えるんじゃない？多分。まだ開けてません。オープン。あれ？開かねえ。開いた。は？おー。ん？スロージェット圧入だな。で、メインジェットだけ交換できるね。なんだろう、これ。景品の丸章かな。丸章を持ってるから大丈夫だな。丸台ではねえな、これ。丸章じゃね？なんぼのあれだか。撮ってみねえとわかんねえんだけど。まあ、いいか、このまま、とりあえずつけてみようか。こっちのパッキンなんか、ふにゃふにゃしてなんか、こういうもんなのかな。本当はね、純正キャブでもね、5リッターの純正キャブとか買えばいいんだけど、1万円ぐらいするんだよね。で、まして、ボアアップしようと思ってるから、純正キャブにメインジェット交換でパワーフィルターでいいんだろうけど、ちょっと、悩んでるんで、とりあえず中華キャブ買ってみた。まあ、なんとかいけんじゃね？多分。これで純正のエアクリーナーも使えんじゃねえかな。この、あれだね。多分。ちょっと仮付けしてみた。こうかな。こうか。幅的にはそんな一緒じゃね？ほら。こんな感じ。ただ、ほら、この、今に、幅違うね。やっぱり。PA03 だっけ？あ、PA ってかかってるよ、でも。ここに PA ってかかってる。PA キャブ。PA なんだ。KH。KH の PA キャブ。今気づいた。今に。まあ、いいんじゃない？
純正相当品で、もう悪くないんじゃない？多分。ORDC チャンネル。いらないエアクリーナーを切って使いたいと思います。よし、これで切るぞ。はい、完成。これでノーマルチックだね。ほら、中華景品、景品、これは中華だけど景品ジャパンってちゃんと書いてあるんだ。ただ違うな、下だけ何したんだっけ、もう覚えてないんだよな。これから比べればね、こっちはほんとノーマルルックって言えねえもんな。ノーマルルックでこの、まあビッグキャブつけた方が加速はいいんだろうけど、ちょっとね、あんまりなんでこっちにしてみました。エアクリーナーボックスつけた、完全に、うん、まあ中華だけどいいかもしれない。はい、じゃあ完成。ここん細いな。今までつけてたね。はい、か。それでいいか。じゃあ、本人指導です。で、葉っぱがね。うん。いいじゃない。あとね、これは、玉切れもしてるしね。まあレギュレーターか使用度は持ってます。クラッチケーブル、クラッチケーブルも新しくして、多分5リッター用、幅がねこれちっちゃかったから穴広げて買えるようにした。あとはここね、これも本当は直線のやつだったんだけど、この曲がりある、なんか5リッター用なのかな、わかんないけど手にしました。まあ、これはあくまでも純正仕様でいきたいんで、これでいきたいと思います。悪くないんじゃない。だいぶね、塗装してから10年以上経ってるし、ボロボロなんでも塗装その辺にぶん投げてたから、まだ色塗り直して綺麗に仕上げたいと思います。こんなもんだなっていう感じですね。いいんじゃない、これでね。4ミリ。ホンダっていうとね、このミニバイクがね、なんかホンダスピリッツっていう感じ醸し出してんだよな。ホンダ総一郎さん、すごいよね。ずっと愛されてるからね、この4ミリはね。モンキー、ゴリラ、ダックス、シャリー、楽しい。スーパーカブトもね、面白いんだけど、やっぱりこっちの4ミニのモンキーゴリラダックスシャリが、走って楽しい、いじって楽しいですね。俺はね、俺はだけど、他の人は知らない。ホンダスピリッツっていう感じで、いいと思いませんか？それでは皆さん、ご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。